こんなところにワイは見てもうてん。タワーの上から見てもうてん。いつもここに穴があんねんけど、どこにもあれへんな思ってたら上にありよってん。だがしかし恐れ知らずのワイにかかればこのなな余裕ですけど。入ったよ、上から入ったよ。じゃあ一緒に見に行こう。じゃあ一緒に見に行こう。出てきた。はい、では見たものの上に穴が開いてんのはなんか落ち着かへんな。でもこれミミさんの残りが